あなたも来たのね。ここで会えるなんて思わなかったわ。ここはテティスシステムの最深部。私たち二人だけの海岸。私、ここの星空が大好きなの。遠い昔、あなたはソラリスのデータを星と定義した。この星空の輝きは悲鳴だけじゃない。人が放つ光でもある。この空には一つだけ、ひときわ瞬き、夜をかける星があった。その星は見ているだけで、悲鳴に染まった心を、暖かく満たしてくれた。そしてある日、その星はここに現れたの。私の目の前に。過去の私は、ブラックショアを守り、与えられた仕事をこなすことだけが存在意義だと思っていた。それを、あなたが変えた。あなたは私に、たくさんの物語を聞かせてくれた。外の世界のこと、あなた自身のこと、過去、現在、そして未来のこと。ディナシータの花畑を通りかかった時、そこに咲いていたデイジーとバイオレットは、とても美しかった。あの時は、ただ不思議な感覚だとしか思わなかったけれど、やっとわかったの。あの感覚こそが、幸せだったのね。私の生きる理由は、ブラックショアを守ることだけじゃなかった。あなたも、ブラックショアだけで終わる人じゃない。戻ってからも、この星の上で、あなただけの物語を紡いでね。忘れたの。私はソノラで作られた。ソノラの道具。そして、ソノラは永遠に消えはしない。ただ、しばらくお別れするだけ。テティスシステムには感情を受け止めるコアが必要なの。悲鳴のデータがなくなったのなら、誰かがその穴を埋める必要がある。嫌いの港の被害者にも、もちろんあなたにも、その代償を払わせたりはしない。私の旅は終わるけど、あなたの物語は、これからも続く。約束したでしょ。もう、誰も傷つけさせないって。本当に、ごめんなさい。この方法しか思いつかなかったの。これで全てうまくいくから。あなたがこの海岸に来てくれただけで、私は幸せ。光流、ディナシータ。たとえこの世の果てまで行ったとしても、ブラックショアは、これからも変わらず、
あなたが足を休められる場所、どれほど遠く離れても、私はこの海岸で、あなたを見守り続ける。この気持ちは、愛、なの。さようなら。